よくぞ来た、わしが王の中の王、竜王である。わしは待っておったそなたのような若者が、現れることを。もしわしの味方になれば、世界の半分をお前にやろう。どうした?世界の半分を欲しくはないのか?悪い話ではあるまい。しょっち、ようやく見つけましたよあなたのことを。一つの忌まわしい選択が生んだ、闇に覆われた世界。今この世界は空の光を失い、力なき人々はただ滅びの時を待っています。すべてが失われた世界を新しく作るには、あなたの力が必要なのです。さあ、時は来ました。しょっち、目を、お開けなさい。目が覚めたのですね、しょっち。あなたは覚えていますか?自分が何者で、自分がどんな存在であったのか。そうですか、やはり眠りにつく前のことは何も覚えていないのですね。それも仕方のないこと、いいえ、むしろ今はその方がいいのかもしれません。長い眠りで体がなまっていることでしょう。さあ、まず自分の体を動かしてみるのです。よかった。体はしっかりと動くようですね。これならあなたは自分の役割を果たすことができるでしょう。しょっちゅうよ、長き眠りから覚めたあなたには果たすべき重大な役割があるのです。あなたが果たすべき役割、それは。え?何ですって?役割はともかく体が、だる、い?確かに、体力が減っているようですね。長い眠りの中で奪われていたのかもしれません。ではこの白い花びらを、拾ってみてください。あなたが持つ力で体力を回復してみましょう。白い花びらを拾いましたね。あなたは素材から、武器や道具を自分の手で作り出す力を持っています。そこにある、切り株が作業台にできそうです。手に入れた素材で傷薬を作ってみましょう。素晴らしい。初めて素材から物を作り出しましたね。それこそがこの世界であなただけが持つ、特別な力。しょっちゅうよ、あなたは手に入れた素材から、物を作り出す力があるのです。作った傷薬を早速使ってみましょう。道具は三角ボタンへ使うことができるはずです。傷薬で体力を回復できたようですね。その傷薬は、あなたが自らの手で作り出したもの。
この世界に生きる人々は、とあるきっかけで物を作り出す力を失ってしまいました。しょっち、あなたに与えられた責務、それは、え？なんですって？責務はともかく、早く広い世界に出たい？おお、それもそうですね。では、この穴蔵から出るために足場を作りましょう。しょっちゅうよ、よくやりました。うまく外の世界に出ることができましたね。これからあなたが目にする世界アレフガルドは、とあるきっかけで光を失い、闇に覆われた世界。光なき世界に生きる人々は、物を作る力を奪われ、今や文明も知恵もなくしてしまっています。しょっち、あなたに課せられた重要な使命、それは、あなたが持つものづくりの力で人々を救い、アレフガルドの世界を復活させることなのです。え？なんですって？急に世界を救えと言われても、ピンとこない？確かに目覚めたばかりのあなたには少し急な話なのかもしれません。ではこうしましょう。あなたはあなたが持つものを作る力で、あなたの自由に思い描いた世界を作り出してください。そうすればおのずと自らの使命を果たすことができるでしょう。そして自分自身で確かめるのです。世界に何が起きたのか、そして自分の役割が何なのか。私は大地の精霊ルビス。すべては精霊の導きのままに。最後に一つだけあなたに忠告しておきます。しょっちゅうよ、あなたは勇者ではありません。このことだけは忘れないでくださいね。ここはかつて、メルキドと呼ばれていた場所。遥か昔この地には、固い城塞に囲まれた巨大な町がありましたが、魔物との争いでその全てを破壊され、今や見る影もありません。しょっちゅうよ、あなたが持つものを作る力で、ここに新しいメルキドの町を作り上げ、アレフガルド復活への第一歩とするのです。そのために、あなたにはこれを渡しておきましょう。その希望の旗を持って、あそこに見える光差し地を目指しなさい。その旗は、この地で魔物と戦った人々が最後まで掲げていた旗です。あの地に、希望の旗を立てれば光が溢れ、メルキドの復興の拠点となるでしょう。さあ、あの光の元へ向かうのです。
暖かい光が溢れ出した。光に導かれ人間たちが集まってくるはずです。ほら、早速。この旗、一体なんだろう。それにこの場所なんだか不思議、とっても明るくてすごくあったかい。私はピリン、あなたは？え？この旗、あなたが建てたの？あなたは誰なの？あなた一体どこから来たの？え？記憶がない？精霊の声に導かれて、ここに来た？頭の中で声がするなんて、なんだかものすごく怪しい感じだけど。この場所あったかくて気持ちがいいし、私ここに住んでみようかな。しょっち、いくらあなたに物を作る力があっても、メルキドを一人で復興するのは難しいでしょう。まずは町を再興する仲間となる人々が住むための部屋を作るのです。そこに扉だけが残された壊れた家があります。壁の隙間を土で埋め修理してみましょう。うわぁ、すごい、ボロボロだったお家の壁が直ってる。え、土を置いて、あなたが修理したの？頭の中で精霊の声がするとか少しおかしい感じの人だとは思ってたけど。壊れたお家を修理できるなんて、あなたは不思議な力を持ってるんだね。はい、これ。お家を直してくれたお礼だよ。ここに来る途中で拾ったんだ。壊れたお家を修理できるなんて、あなたってやっぱり不思議な人だね。どうしてあんなことができるの？え？自分には物を作る力があるって？物を作るって、何？しょっち、私の言葉を覚えていますか？この世界の人々は物を作る力を失った人々、人々に物作りを伝えるのもあなたの役割なのです。せっかくお家を修理してくれたけど、明かりがないとお部屋にはできそうにないね。明かりって言っても松明はこの近くには落ちてなさそうだし。旗の近くにある石の作業台を使えば、松明を作ることができそうです。この素材を使って松明を作り彼女に見せてあげると良いでしょう。
あ、その松明どこから見つけてきたの？え、見つけてきたんじゃない？これをあなたが作った、って？そっか、周りにある素材から物を生み出すことを、ものづくりって言うんだね。ありがとう。私少しだけわかった気がするよ。ひょっとしてこういうものも役に立つ？必要だったら私も集めてみるよ。そういえば、あなたの名前まだ聞いてなかったよね？へぇ、しょっちって言うんだ。なんだか全然特別な力がある感じの名前じゃないけど。でも人は名前じゃないって言うもんね。そうだ、ねえねえしょっち。せっかく作ってくれたその松明、お家の中に置いてみようよ。やった、明かりを置いてくれたおかげで立派な部屋になったね。しょっち、やっぱりあなたってすごい、特別な力があるって本当なんだ。どっちかというとぼんやりした顔だし、特別な力があるようにはとても見えないけど。でも人は見た目じゃないって言うもんね。しょっち、本当にありがとう。今日からこの部屋で私と一緒に暮らそうね。Thank you.